くださいませ。オベロン社の幹部か。シャイン・レンブラントと申します。以前ヒューマ様のお屋敷でお会いした方もいらっしゃいますな。あの時のクルーザーの中には客人がおります。坊ちゃんからお預かりした大事な客人が。クルーザーは諦めていただきたい。マリアンさんのことか。人質にしたくせによくも客だなんて言えるわね。客人は客人でございます。レンブラントさん、あなたはなぜこんなことをするんです？ヒューゴ様の望みは私の望み。答えはこれで十分ですかな。盲目的に従っているわけか。けっ、おかしいんじゃねえのか。なんとでも言うがよろしい。これ以上の邪魔はさせません。
人質を救出しなければ。ジェシー。はい。レンブラントさん、私が皆様と戦ったのはヒューゴ様のためだけではありません。私も人の親でしてな。それってヘルレイオスにいたイレーヌは私の娘でございます。そんな、すまん、イレーヌ。お前の敵討てなんだ。レンブラントさん。スタン、気をしっかり持つんだぜ。俺様たちは間違ったことはしちゃいねえ。スタン、今やるべきことがあるだろう。そうだな。ありがとう、コングマン。なに？無事でよかったです、マリアさん。皆さん、助けていただいてありがとうございました。それであの、エビ、いえ、リオン様は？リオンは…さあ、お前、この女に真実を告げる気か？リオンは、別にやることがあって、今は一緒じゃないんです。そう、ですか。あ、でも、大丈夫です。きっと、元気でやってると思います。リオン様は私のせいで道を誤ったりしなかったでしょうか？え？あの方は亡くなられたお母様の面影を私に見出していらっしゃいました。あの方のお母様、クリス様に私は似ているそうですから。マリアンさん、そんな私はあの方の弱点になりかねない。私のせいであの方が迷ったりしないか、それが心配でなりませんでした。先に自らの命を絶つべきではないか、そう思って。リオンのやったことに間違いはありません。あいつはあなたを思い、俺たちを思い、正しい行動を取りました。そうですか。だから死ぬなんて言わないで、あいつのためにも。地上へお送りしよう。ここには脱出ポットがある。それを使うのがいいだろう。分かった。マリアさん、こっちへ。何から何まで本当にありがとうございます。間違っていたらすみません。あなたがスタンさんですか？そうですか、やはり。リオン様からよくお話を伺っていました。よほど仲がよろしかったのですね。ええ、あいつは俺の親友ですから。
リオン様が聞いたらきっとお喜びになるでしょうね。あのマリアンさん、何でしょう。地上へ戻ったらどうするつもりですか。もちろん屋敷にてリオン様のお帰りをお待ちします。それが私たち使用人の務めですから。それでは失礼します。これでよかったんだよな。ええ、よし、いよいよあとは大クロフトを残すのみだ。クルーザーと中和装置を準備してすぐに出発しよう。計器類のチェック完了。教えられた通りでいいんならいつでも飛び立てるぜ。お任せください、ウッタラー様。ソーディアンチームの諸君、もう一度作戦の内容を確認しておく。クルーザーが飛び立ったらマスター諸君は甲板に出てくれた前で。分かった。中央装置の準備は完了している。あとは鏡面バリアに近づいたところで一気に放出させればいい。 OK。 バリア突破後はベルクラントに乗り付け中へ潜入せよ。はい。成功の確率は例によって高くはない。しかしそれを言うならここまで来れたこと自体が奇跡なのだ。私はソーディアンチーム諸君の無限の可能性を信じていた。頼むぞイクティノス。任せてくれ。よろしくお願いします、クレメンテ。うん、頼んだわよ。分かっているわ。行こうぜディムロス。了解だ。浮遊クルーザー発進、目標ベルクラント。思わなかったけどね。こうして無事なのが不思議なくらい。